れとこれ買ったのってさ、はい、派手じゃない？こんな古着の T シャツ合わせもいいなと思うし、実は半ズボンなんですよ。半ズボンについてるだけ。これは何だろう？何すかそれ。私いつ着るの？知らない。またなんで買ったんですか、だけどそれ。何？撮ってんの？撮ってます。ちょっと、めっちゃ真剣な顔しててなんか。よし。うわすごいですね。ちょっとね、いっぱいあった。思った以上に。紫オーマイスか。思った。何なの？もじもじくんも紫ですからね。でさ、これは私はあの先ほどピラティス行った帰りなのでこれは持ってきて、まさか撮ってると思っていなかったんでね、もう一個あるからということで、準備ができたのができてないのがどちらがってますか。どこから行きましょうかね。まあ、まずちょっと上から行きますか。上、あ、トップスね、はい、トップスもいっぱいあるんですけど、まあ皆さんこれはご存知の私の思い出深いスタイリングのコラボですね。作ったやつですよね。作ったやつ、これもう完売したんだよ。おお。多分ね、ローンチして1週間経たないくらいで全部完売しちゃったみたい。おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい嬉しい。でも紫って本当毎回言ってるかもしれないけど、何の色でも合うからね。なぜならば紫って赤と青が混ざってできてるでしょ、はいはい、ちょっと赤系全部カバーできる、はいはい、青系全部カバーできる、うん、ってことはほぼ全ての色をカバーできない。なるほど。で、あ、そして黄色も別に合うでしょ、はいはいはい、ってことは赤青黄色カバーしたら合わない色なくない？ドンジャラでいうとオールマイティパイみたいなもんですよ。あ、懐かしい。竹内くんはドラえもん派？僕はドラえもんでしたかね。私はキテレツ大百科。ありましたね。ありましたね。友達にありました。本当、はい、続いて同じトップスつながりでまた紫買ってた。これは明智くんと買いに行きました。行きましたね。行きましたね。これ買ってた時に同じ買ったのがエディションのスケスケピンク。あ、それエディションなんですね。そう、エディションなの、はいはい、これとこれ買ったのってさ、はい、派手じゃない？いや派ですよ、ね、びっくりしたよ。今更ですか。毎回思ってますよ、僕買い物一緒に行っても。視聴者さんもみんな思ってますよ。嘘だ。それはどういう風に使おうと思ってるんですか。そう、これ、ま、めちゃめちゃ困ってんだけど、ブラ、あのおしゃれブラを入れたいなと思ってたんだけど、はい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 、いいブラがなくて、はい、今ちょっと探し中です。セミナーでも言ってたスケ感。スケ感ですね、うん、あとは、セカンドスキン、うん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 、ピタピタのアイテム、今これこういうの持っとくと多分今シーズンすごい便利じゃないかなと思います、はいはい、ニットの中に入れ込んでも可愛くございませんか。おー、いいですね。ちょっとクシクシとか手からちょっと出ますみたいな。可愛くない。クシクシと。なるほど。で使いたいなと思っております。で、新しいものだけではなく古着もありますよ。で、 T シャツもいっぱい買ってんだけど、 T シャツはまた次回次の回に持ち越すとして、はいはい、大丈夫そうな T シャツがこちら。変な T シャツ会を今度やろうとしてるってことですね。そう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 。変じゃない T シャツがこちら、はいはいはい、古着なんだけど、結構あの雄大くんとこでボロいっぱい見たじゃん。あー、見ましたね。だからボロちょっと多分また気になってて、ちょっとそのダメボロっぽい感じ、はいはい、この穴開いてますみたいなやつを気になって買ってみました。どちらで買ったんですか。メルカリ。おそれね、メルカリって楽しくない。まあ見てるとね、止まんないですよね。ずっと見てた、はいはいはい、メルカリって変な T シャツいっぱいあるね。変な T シャツで調べると結構出る。よかったら変 TLT で結構出ます。 LT とか検索してんすね。だって面白いんだもん。で、あとはジャケット、きれいなステラ・マッカートニーですね。白がちょっとスポーティーな、ちょっと絞る的な。そうそう、こっちで絞ってもいいし、はいはい、前でやってもいいしみたいな。ステラのシグネチャー、ここだけちょっと色違うみたいなジャケットがステラはいっぱい出してんだけど、それのこのシーズンのバージョン。で、これが実はですね、ブツブツ効果で手に入れました。お、あの縄文時代みたいな感じ。ね、サイドコメ入れ替えようよみたいな。お金がまだない時の、お金がない時のプリミティブな交換をしました。これはこの間も言ったトップコートのまゆみさん、はあ、へと、あの交換をしました。最近仲いいですね、まゆみさん。最近めっちゃ仲いいよ。もう一個まゆみさんとブツブツ交換したは、今度はボトムスがあるんだけど、はいはいはい、その前にあともう一個だけトップス見てもらっていいですか。トップスなのか何なのかをちょっと皆さんにもちょっと聞いてみたいなと思ってたんですけど、これは何だろう。何すかそれ。わかんないんだよね。まだ縫製前みたいな。
そう。それでも首がありますよね。そうなんです。一応これ首じゃん。はい。来ますよね。来ますよね。そして後ろがご存じ通りパッカーなわけですね。でここ、これこの処理をどうしたらいいの？冬？でも寒ない？秋？わからない。私いつ着るの？知らない。またなんで買ったんですか？だからそれもう。だってこういうチャレンジアイテムあったらさ、謎の自信が湧いてきて、はい、私だったら着こなせるんじゃないかみたいな思っちゃうわけですよ。ちなみにどこが出してるやつなんですか？ロエベ。へえ。やばくない？ロエベこんなわけわかんないの出すんだよ。それもヴィンテージですか？新品ですか？新品。へえ。これは私だったらこう着るようがあったら皆さんぜひ教えてもらいたいなと思います。そして、はい、まゆみさんの話戻ります。スカート的なパンツ、ロングスカートなんですけど、遠くから見るとパンツ履いてる人みたいなの。おすげえ。すごくない？後ろもちゃんと仕事が細かい。すげえ面白い、ね、デニムのパンツを解体してあのスカートにリメイクしたみたいなデザインですね。生地もデニム。うん、デニム。なんか目悪い人だったら私パンツ履いてる人じゃない？じゃない？そうですね、遠くから来たら。うん。まゆみさんも結構飛ばした感じなんですか？まゆみさんは飛ばしてるね。2回前くらいご飯食べに、はい、タイヤのゴムみたいな服着てた。ちょっとそんなこと言っていいんですか？なんでよ。タイヤのゴム。ゴムみたいな、真っ赤っかなゴムみたいな素材の、なんかピタピタトップス着てて。今度まゆみさん特集したいね。したいですね。スタイリング何選かとかね。やりたいね。やりたいです。見たくなっちゃった。そう、この間一緒に買い物も行ったんだけど、割とキレキレしたもの買ってたよ。はい、へえ、見たい。じゃあ次は変なスカートなんだかパンツなんだか分かんない話する？お願いします。はい、これは何でしょう？そういうスカートですよね。スカートですよね。はい。よく見るとパンツやねん。え？デデン。わかりますか？うわ、すげえ。おお。ほら、実は半ズボンなんですよ。おお。半ズボンに紫のビカビカした何かがついているだけ。ちょっと待って、それは縫い付けてあるんですか？縫い付けてある。はあ。すごくない？だからここパンツの上、あ、出るような感じ。そうそうそう、ディテールになっているんですね。すごい不思議なシルエットになれて、あのめちゃめちゃスリットがあるからドスコイができる。めっちゃめっちゃ開いてドスコイができます。次はめちゃめちゃ褒められるパンツの話する。はいはいはい。見て、覚えてる方もいるんじゃないでしょうか。リトマスで買ったやつです。ちょっとこれね、めっちゃめちゃ本当に褒められる。よく履いてません？それ結構、うん、お気に入りだから履いてる。なんか本当私黒い服着ないんだけど、これきっかけで黒い服着たくなった。女性の体をすごい綺麗に見せてくれるシルエットだなと思います。ちなみにリン、めちゃめちゃ強くなるんですね。おー、いいっすね。男性も履きますよ的な感じになりますね。欲しいな僕。メンズあると思うよ、ね、ほのかちゃんに聞いてみるとか。メンズ僕行きますかね。なんでそんなおにぎり的なやつ。裸の大将したがりや、したがる。最近ね、ついてこれない人多いのに。そうですよ。まあこれはおすすめですね。はい、こっちはあの定番のスタイリングですね。ちょうど私大阪行ってたじゃないですか、あのポップアップで、はいはい、で、あのそのと一緒に連れて帰ってきたのはこちらになります。ほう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 。すごい柔らか軽くて、ちょっとシワ加工がしてあるから結構ガシガシ使っても大丈夫みたいな。大人っぽくて、スタイルのパンツめちゃめちゃ綺麗なのしてた。足の形はすごいこだわって作ってるんだろうなっていうのを感じます。そう、ワンピースの話していないよね。はいはいはい。 黒ブームからのワンピースも黒があるんですよ。ほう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 。ベベン。でもなんか珍しいですね、レイさんに。珍しいと思った。何これ。なんかあの金ちゃんのツインクルツインクルツインクルなんだけど、デビューコレクションなんだけど、はい、初めて金ちゃん作ったやつだからめっちゃこだわってて、ここら辺のレースのこだわりとかすごいの。あとね、デザインが気持ちいい。なんていうのかな、1940年代とか30年代のあの時代のちょっとクラシカルなストンってしたシルエット、インナーに着てたその下着をモチーフにしているの。あ、すごいね。ここにもレースとか作ったりとか、ここにもレース入ってたりとか、1枚でさらっと着てもいいし、はい、こんな古着の T シャツ合わせもいいなと思うし、うん、あ、それこそこれいけんじゃねえ、この合わせいけんじゃねえ。あ、さっきの、うん、さっきの謎のやつ。謎のやつですね。寒くなったら上にニット合わせとかでも良いし、割と何でも着れるかなと思っております。服はそんなもんかな、多分以上になりますね。いいじゃないですか。続いて小物を並べてみたんですけれども、じゃあバッグからいきますか。
あの私パソコン持ってカメラ持ってアンケート用紙持ってとかいろいろ持つとさめちゃめちゃ物が重いんですよ、はいはいはい、だから軽いバッグが欲しいなと探してたのはこちらめちゃめちゃ軽いねんこれは、キャバンとコラボでパトリシア・ウルキオラさんのコラボですこれナイロン素材でパフ本当あのパフパフの素材なんですよ。でこの白い部分だけがお得意のレザーを使ってるって感じです。へー、だからめっちゃ軽いの。軽いんですね。あと、おー、もう行きまーす、行きまーす。またインナーバッグもへーついてます。しかもだいぶ深くし広いし結構入るよ。あと明智くんの頭も入りますよ。こんな感じで全然入りますね。全然入りますね。こういう風に持ってもいいですよ。こうも持てまーす。いろいろ持てまーす。いいっすね。そう、しかもめっちゃ軽いの良くない？いいっすね。これで重かったらさ、持てなくなっちゃうじゃん。バッグだけで重いと。はい。これはこの夏ね、週8で使おうと思ってます。色合いもいいですね。なんか差し色というか。ね、あと紫に合わない。派手。あれあれ、派手。大きいの大きいの、まあね、まあ、何色でも合うんじゃないかなと思います。そしてからの靴いきますか、はい、はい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 。靴なんかサンダルたくさん、気がつけばたくさんあるんですけど、まず一番派手なとこ行く JW アンダーソンになります。ーへー、あの飯島さんがさ、あの履いてたやつ、エスティメーションの、あれも JW アンダーソンでしたっけ。そうそう、はいはいはい、あれのちょっと形違い、ヒールでちょっと素材違いなんですけど、ここがレザーで、こっちがなんかモフモフしてます。ほうほうほう、毛が入ってます。で、なんか JW っぽい、無駄にでかい金具。でかいっすね。ね、歩くとうるさいのよ、ちょっとこのカチカチするの。派手じゃない方でいきますか。またイエローなんですけど、はいはいはい、最近好きじゃない私イエロー。そうっすね。ね、やっぱ最近ちゃんとしたヒールも履きたいなと思ってて、造形美綺麗じゃない？はいはいはい、はい、そうで、ヒールの太いやつは結構練習してそろそろ履けるようになったんだけど、細いのって最後に履いたの私いつやってくれ、思い出してない。リハビリ兼ねて手に入れたのがこちらになります。はい。で、何がいいかって、ここねめっちゃふかふかやねん。そうなんですね。ここめっちゃふかふか、私が知ってる中でも一番のふかふか。そこで助けてくれるわけですね、このクッションで。この心もとなさを、なんとかしてくれるわけですよ、はいはいはい、これでいつも通りのヒールとかだと多分 100m 持たないもん私。で、ここまでがちょっと飛ばしたやつ、はい、あとはあの地味使えるやつ。こちら覚えてる方もいらっしゃいますか。あのインターナショナルギャラリービームス行ったじゃないですか。そこで、見つけたんですけど、インターナショナルギャラリービームスと、あの靴のレザーのメーカーが100年くらい続く老舗の、ルームシューズのメーカーがあるんですけども、別注で作ったエスパドールになります。エスパドールってどういう意味なんですか。足首にこうくるくるくるってこう巻いて使うやつ。あ、なるほど。こういう感じで、まあ、別にこの紐気に入らなかったら全然取り外しはできます。はいはいはい。最後は、まあ、夏絶対これ便利ですよね。これね、なんかね、あのね、スペルガっていう靴のブランドが、スニーカーのブランドがあるんだけど、はい、渋谷でポップアップやってて、行ったの、はい、したら、なんかね、スペルガおみくじみたいなの弾けるよって言われて、はい、弾いてみようかしらって言って、弾いたら、当たって、好きなの選んでいいよって言われて、選んだのはこちらです。へ、私、弾き強ない。割とね、歩きやすい。これは割とよく使ってます、最近。で、最後はアクセサリーあんま買ってなくて、これはラグボーンダイヤモンドのエネイですね。なんとびっくり、ダイヤを豪華にパスンと半分に割ってあるんですね。このちょっとした違和感が割と好きでした、これ。で、もう一個はこれ何なんだろうな、ちょっとよくわかんないんですけど、ネックレスと言っていいのかベルトと言っていいのか、まあ、ここまでネックレスですよ。おー、ネックレスですよ、はい、じゃあこれ何なんだって話ですよ。こうやってハーネスじゃないけど、なんだろう。いや、ある意味ハーネスだよね。そうですよね。なんかね、謎すぎてお気に入りです。でもそういう感じっぽいですよね。長さ的に腰に巻いたちょうどぐらいですか。そうそうそう。 あとはまあこれを後ろにして首とベルトだけっぽく見せる。前にあれがなくなった、あの線が、はいはい、線がちょっとけれんみが強くて嫌だなと思ったらこんなこと。タンクトップが可愛いかもね。そうですね、ね、うん、なかなか買いましたね。買ってますね、ね、うん、今シーズンで。ね。あ、じゃあ最近皆さんの買ったものも聞きたい。おお、どんなもん買ってるか。うんうんうん、そうですね。ね、あと色味とかね。あ、はいはいはい。私は紫と黄色とベージュだったけど、皆さんは何色だったでしょうか。うん、はい。はい。じゃあ終わりますか。終わりますか。ね、どんだけやってんの我々、ね。この終わり方の拙さどうなん。またやりましょう。やりましょう。秋にでも。じゃあ。その時は次はアケッピーの私服でもちょっと紹介する、はい、あ、2、3点じゃ、2、3点、俺の決めのものを決めのものを
じゃあまた会いましょう。また会いましょう。じゃあねー。